はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは。マッキー TV のマッキーです。はい、今回はね、なんと初の商品紹介やっていきたいと思います。はい、で今回はね、今日の8時ちょっと前に、はいこちら Amazon さんからお荷物届いたので開封していきましょう。実はねちょっと開けてあるんです。はい、これがね、でん、関係ない。うるせえ、やめよううるさいんでやめまーす。ほいわはい、本題の商品がこちらでん。はい、こちらね、この前 YouTube の某有名実況者さんの動画見てね、これいいなと思って買いました。こちら HDMI ゲームキャプチャー GVHDREC。 はい、こちらね買いました。では開けていきましょう。ハサミでこれを、さあ初めての開封動画、何を言えばいいんだろう。開いてね、開けまーす。よいしょ。これ開けるの意外と大変。さあ開いた。ちょっと近いかな。開いた。さあまずは横から写真。なんだこれ。あ、コード。はい、コード。次、なんか3色のやつで、はい、HDMI ケーブル、そしてはい、こちら必ずお読みください。取扱説明書かな。さあそしてこちらでん、まだわからない。さあ出していきます。やっとこちら。さあやっぱりね、これをね動画で見たわけですよ。いいなと思ってね。こちら上にこうかな。ここに USB 見えてない。USB HDMI のこれがアウトで、こっちがインの USB とイヤホンジャックとかっています。でここにもイヤホンジャックがある。これイヤホンジャックじゃないな。イヤホンジャックじゃなかった。ここ中になんかありました。でこっちにイヤホンジャックと、でここに液晶画面となんか操作するパネル。さあ実際にね、すぐここにねコンセントあるんでね、シャキン。さあ実際に電源つけていきましょう。よいしょ。でん、そうでもない。どうなってんのこれ。さあ画面から消えて、下からドン。さあこれ電源さすやつか。オッケーついた。さあでは電源ボタンをドン。はい、つきましたね。モニターこれでつくのかな。モニターつかないっす。これでわかんないんで取説読みます。さあ、取説読みましたがよくわかんないです。なんだろうこれ。今ついてるんだよな。そういうこと。もしかしてもう一回カット。はい、よくわかんないですけど、多分これあれですね、テレビかなんかに繋がないとダメっぽいんで、後ろに、パソコンあるんで一回パソコンと繋いでみます。
はい、こちらですね。USB じゃねえや。これだ。HDMI ケーブルを用意します。はい、じゃあパソコン一回コードを溶かして、さあ、完全にノーパスなんですけどね。さあ、わからん。カメラなんか起動しちゃったよ、パソコンの画面をみんなに見せてあげたい。よいしょ。OK。さあ、つないでいきましょう。これですね。よいしょ。これ本当に俺使い方合ってるかな。さあ、ちょっとね、親帰ってきたんで、もしかしたらちょっと声入っちゃうかもしれません。ご了承ください。こちらはね、開封していきますんでね、少々お待ちください。開封はしてんのか、今。このめんどくさいやつを今撮ってるんで、はい、撮りました。シャキン。なんか、はい、撮りました。これを、これテレビじゃないとダメかな。アウト。よいしょ。カメラの外でやっちゃってもね。入んねえぞ、これ。はい、向き違うやつ。そしたらこれも USB を。これパソコンです。やべ、今、あっち見しちゃったかな。HDMI が、これかな？はい、入った。さあ、パソコンに今接続しました。なんかなったかな？パソコンの画面を見せてあげたい。カメラの切り替えができない。これでも一応ついてんだよな。さあ、一回電源切りました。俺、商品紹介下手か。どうすんだろう。これなんかモニターがですね、つかないんですよね。電源を押します。はい、電源つきました。パソコンに何の入力もいってないんだよな。どうしたもんかね。はい、こちら、これだ。簡単ガイドを見てます。つなぐっていうのに、ゲーム機をつないで、これベッド用意なんだよね。1本。今つないで HDMI ケーブルが。だからちょっと後でつうか、そのうち買いに行きます。で、HDMI ケーブルを付属してるやつをテレビにつなぐっていう。つないだんだけどね。パソコンじゃ反応しねえかな。ちょっと入力のやつ見ます。何も今入力されてません。これかな。ダメだ、これディスクだ。うわ、開いた。うい。パソコン通るまでよくわかんないんだよね。さあ、というわけでね、やっぱり、こいつは、使いこなせないよ。どうしよう。いやー。なんでここに SD カード入るんで、SD カード取ってきてみます。カット。はい、こちら、SD カードを取ってきました。マイクロ SD はなんかでっかくするやつですね。はい、こちら、マイクロ SD カード。ちょっと今階段上がってきたんで、疲れてます。はい、こちらに挿します。向きわかんない。こうだね。さあ。あれ入った。さあ、何が起きる？あれかなんか録画するもん繋いでないのか。そしたらこっちにインプットにしてみれば。お？なんだ？今ね、はい、ここね、インプット、アウトプット変えたんですけど、そしたらなんかパソコンに変化が。つない替えた瞬間に画面が暗くなったんですよね。見せれるかな？無理だな。よし、こうしよう。これを抜いて、おっと失礼。ちょっと待ってね。よいしょ。そしたらこれをひっくり返すとパソコンがあります。そしたら絡まってる。
よいしょ。OK。はい、これね。見にくい。はい、これをね、抜きます。よいしょ。で、こっちの、よいしょ。変えると、変えました、これ。画面が変わりました。これ一回じゃあ、録画ボタンを押してみます。録画押しました。これ録画されてるのか、今。はい、切ります。止めました。今撮ったのが切って今 SD カードにあるので、よいしょ。あれこれ実況者さんの見たのついてたんだけどな。違うのかったかな。はい。よいしょ。この画面映して大丈夫かな。さあ、これ今変えました。接続感だ。接続音が何もしない。はい、というわけでね、今回、よいしょ。こっち向いて。はい、というわけでね、今回ね、こちらの、これちょっと消えちゃうかな。消えちゃった。はい、こちら。さっきのね、これ紹介していきましたが、やっぱりよくわかりません。というわけでね、やっぱりこれは、もう少しちゃんとやり方、こちらかってるんで、見ながら、こっちか。やっていこうと思います。多分これなんかテレビに映さないとダメっぽいんだよね、なんか。そういうことか、これ。はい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 。ってことはワンチャンいけるこれ。少々待ちよう。終わろうと思ったけど、まだ終わりません。これをつなぎ直して。これでしょ。それをモニターとして一回パソコンにつなぐでしょ。アウトプット。はい。トマトミキ違いでしょ。つないだでしょ。電源入りました。入ってないね。ただこれ、充電のやつなんですけど、これを携帯の間に、これを携帯に挿すことによって、さあ、これで押すやん。電源切っちゃった。さあ、今ちょっと、今これでパソコン、これで携帯、これ今携帯撮ってるんですけど、携帯で接続しました。これね、はい。録画いきます。これ録画するのどうやってやんだ。多分これ録画って押すだけだと思うんだけど、全然わかんねえ。あった。録画するありましたね。さあ、ゲーム始める。ゲーム携帯でしょ。そしたら、やっぱこれを押すだけでいいんだ。よいしょ。さあ、何かがきっと接続が違う。アウトプット。じゃあこれインプットにしないとダメか。撮影するんだから。これインプットにしました。ゲームのやつをやっぱゲームからインにしてアウトで移す方でしょ。ゲームからインだからこれでいいんじゃないの。来た。録画が開始されました。モニターのはずのパソコンに何も映りません。待って、インプットだろ。パソコンの映像今入れてんのか。そしたらだからこれからそっちに出すんだから、やっぱりこれこっちで合ってんだよな。さあ差し替えました。全然わかんねえ。よいしょ。あれかな。そしたらどうだ。全然わからん。一応これ電源切ったんで、さあ待って、なんかパソコンの画面消えたんだけど、つくか。この知識なさすぎてダメなんだな俺。やば、待って、パソコン壊れた。違った。ただスリーブ
スリーピング状態。なんか閉じちゃった勝手に。だから今入れといた SD 抜いたんで、そっちにもしかしたら映像が入ってるかも。まあちょっと笑顔になってもこれわかんねえんだマスクなんで。したらこれパソコンに挿していきます。 SD カード。なんか刺さってる。あ、違った。したらこれ挿します。はい、挿しました。お、だってなんかこっちになんか表示あった。気づかんかった。はい、どうもマッキー TV です。はい、前回というかなんか勝手に切れちゃったんですけど、多分編集ないんでポンポンって2つあげると思います。なんか一応今入れたんですけど SD カードなんか今年撮ったファイルがなくて、やっぱりなんか今の撮れてないみたいなんですよね。どうしたもんかということでね、わけわかんないんですね。やっぱ今年に撮った何枚か撮ってるんですよ今も。けどそれが全く入ってなくて、こいつがちょっとよくわかんないな本当に。マジでガチモンの取説入ってねえんだよな。こんなんしか。付属内容が1、2、3。もしかしてさ、待って、僕気づいた今。これ抜いてないからかな。これ抜きます。OK、抜きました。はい、こちら。ペラペラ抜きました。電源入れます。電源入りました。はい、一応 SD カード。はい、SD カード一応こっちに入れます。わかんねえ、全然。さあ、でも一応これで入ってるから、ここのモニターの意味がねえんだよな。さあ。これね、マジで今見てるんですけど、モニターの使い方っていうのがよくあんま書いてなくて、どうしてかな。モニターがこれ意味ないモニターがあるわけないと思うんだけどね。ちょっとパソコンで調べてみましょうか。まあというわけでね、まあ今回これ使いこなせなかったんで、また今度別の動画でね使ってみようと思います。というわけでご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。バイバイ。